ったく、あのキラデコのリーダーに俺たちの闇魔法が効きさえすればな、アミーゴ。無理無理、あいつは前向きすぎるから闇魔法かけられたってことさえ気づかない。そうだろう、アンジェリーナ。なんだこれ、芝？明日から本気出す日記。9月1日、今日もダメだったよみ。明日から本気出すよみ。11月17日、またまたダメだったよみ。明日こそ本気出すよみ。いつ本気出すんだ、むちゃ。芝？え？レッドの弱点は緑。なに？弱点は緑？わかってるんだよね、それはとっくに。あ、ちょっと見せてみろ。カイゼル。兄ちゃんめ、あ、ラブロ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。よろしく、最強の敵レコ。いいか、地球の危機は超スーパーハイスピードで広がっている。そこでだ、キラデコ5全員魂バーニング、心ブローイングで一刻も早くデコストーンを探さねばならない。よいレッド、今日も相変わらず暑いぜ。だから頑張って探してるって。今だってほら、サフィーちゃんがデコストーンの場所を探してくれてるんだもの。生ぬるい、俺たちはアリの巣穴、山奥の洞窟からウサギの耳穴まで、隅から隅まで全てを探さねばならないんだ。今まで俺はそうやってたくさんのデコストーンを一人でゲットしてきた。たくさんって5個だけじゃん。うわ、ルビーたちが一番だよ、ビリオブルーでね。代わりに僕が救った女の子の数は無限大さ。そうそう、数なんてどうでもいい、大事なのは探そうという情熱だ。自分で言い出したんじゃん。緑はどうした、まだ来ないのか。しょうがないな、きっと寝坊だな。寝冷えしてないといいが、とにかくだ、今お前たちが俺をサポートするにあたって必要なのはこれ。団結力だ。今日は有望な場所が2カ所あるわよ。こら、どこへ行く、なんて自分勝手なんだ。ったく、団結の大事さがわからない奴らだ。仕方ない、リーダーの俺が残りのデコストーン全部探してみせるぜ。遅いぞ、エンジェラ・ラブラ。緑はどうした？緑がラブ。え、緑がどうした？もしもし？緑は預かったの、宇宙。な、何？みーちゃん！緑！のろしの上がっている場所にさっさと来い。
緑ラブそこ緑赤城山よ緑を守ってくれないねないねレッドエンジェラとラブラもラブバカここか緑ラブ緑来たしば来たなレッド今度こそ闇ってやるアミーゴなんだここはジュエルランドにこんな場所が緑トールダークネスアミーゴジュエル闇一瞬緑闇魔法が効かないアミーゴ緑の誘拐で動揺しているはずなのにお前か緑を誘拐したのは緑はどこだ緑ラブバカ今兄ちゃんが助けるぞ千葉琥珀ダークネスアミーゴ豆しばーしゅー緑やったしばいくら攻撃しても無駄だ俺の正義には一点の曇りもないぜそれはどうかな お前はカイゼルカイゼルやっちゃってしばお前の心の闇はもう見えているあ残念だったな俺に闇なんかないバーニングパンチじゃあなぜ緑はお前を嫌っているのだ嫌われてなんかねバーニングキックどうしてお前はそう空気が読めないかなその証拠にそいつは緑じゃないおはは何言ってうそこいつやっと気づいたみたいシバなんてことだ緑が猫になっちまうなんてそっち緑じゃないよ騙されたバカお前ら大事な緑を猫にしやがったな絶対に許さねえいやそうじゃないだろう知ってるだろその猫ここまで空気が読めないとは仕方ないはっ、まあ、紙芝居嫌いじゃないけど今はやめとこうぜ昔々あるところに A 君と幼い B 君がいましたふんふん二人はある日山に出かけましたしかし A 君はまだ幼い B 君をたった一人山の中に置いてけぼりにし6時間も放置しました何山に6時間まだ小さい子を一人置いてくとはひでえやつださて悪いのは A 君 B 君どっちだもちろん悪いのは A 君だやっとわかったかこの A 君こそレッドお前だえ俺あの赤城山での一件から緑はお前のことがずーっと嫌いなのだ赤城山緑が俺のことをまさか嫌ってなんか俺は正義の味方だぞざわわざわわたまに反抗することだってあるさ嫌ってるんだよ違うお前は自分が正義の味方だからミスなんて犯すはずないと思っていたそして幼い弟を責めたんだ違う俺はとんだダーティーヒーローだ違う悪いのは A 君何なんか爆発したあ来るべき時が来たバカラブエンジェラにラブラララブラ
レッツゴー北関東よろしく。レッド、すっごいファッション、センス壊滅的。空に輝くおテントにまっすぐ伸びる下仁田ネギ、熱く咲き乱れるで男バナ、修羅場の道を突き進むバーニングレッドでよろしく。完全に闇化してるよ。まさかレッドが赤ジャージ、あとはやっとけアミゴ。やっとけシバ。俺に命令するんじゃねえ。うしよう。バーニング喧嘩上等。怖っ、トーレと琥珀がチャームに戻っちゃったよ。大変だ、こいつただものじゃない。よし、兄ちゃん兄ちゃん、そいつらを全員倒してよ。ああ、緑、兄ちゃんに任せとけ。え、緑？レッド、あれはディアンだよ。俺の弟にイチャモンつけるんじゃねえ。バーニングボンバー。よし、今のうちっと。邪魔いんな。すべては計画通り。あとは味方同士戦い合い滅ぼし合えばいい。バーニングまぶいで、バーニングパラリラ、バーニング草津温泉、ちょいだちょいだ、バーニングまぶいで、バーニングパラリラ。あぶれ、大変なの。レッドが舐められた。そりゃまた厄介な。デコ5最大のピンチだよ。ラブラたちと暮らすのも楽じゃないぜ。あいつら全然家事やらないからな。あ、ラブラ、あ、緑パカン、これ洗濯しろラブ。ってお前ら普段服着てないのになんでこんなに。人使い荒いやつらだぜ。あ、これは下仁田ネギの焼ける匂い。なんだ。ピンポンパンポン、こちらは防災ジュエルタウン。台風みたいなもん注意報発令。台風みたいなもんはこちらに向かって接近中。皆さん、ペットが闇化したなんて信じられないんだもの。たく、情けない。来たわよ。オレオレオレ。すごい格好だもの。僕の美学に反するが、ディティールは随分細かいな。キャー、アンプルー、いつも抱っこしてもらってるから膝が弱っててうまく歩けない。ほらブルー、私を抱っこしなさい。女子のみんな、こっちだ。ブルー、バーニュー、群馬名物こんにゃくボンバー。ガレットお嬢様、お嬢様。ブルー、もういいわ、私は一人で歩いていける。ふざけるな。マーニングとコーク、何のバーニング、赤木ヤマンバーシンガーソングライター。ヤマダみどり、やわわやわわ。お前はみどりに嫌われているのだ。違う、俺は天に伸びる下仁田ネギのように今までまっすぐ生きてきたんだ。この俺がみどりに嫌われっこねえ、頼りがいのある曇りなき兄ちゃんなんだ。バカ、全然
黒天使ちゃんにも会えないし、焼きそばパン食べて元気出すだっち。だっちー、こんにゃくになっちゃっただっち。煮る前にはアク抜きするだっち。バーニングファイアーだよ。よろしくバーニング上昇おろし。すごい風なんだもの。目を覚ませ。パカパカ、まだ気づかないパカ。くらえ、ブルーナイトスペシャルバトラーキック。やった、これで10勝10敗。ライジング北関東うわる。レッドが復活したんだもの。しかもさっきよりパワーアップしてる。ついてけねえグビーも。おっ、あれあれ、上州ベギを刺身こんにゃくでいただく。わさび醤油がおすすめだぜ。ですよ。みんな兄ちゃんの仕事だ。どうしよう、俺はどうすれば。よし、ここはルビーにお任せ。レッツゴー、来週が北関東。そっちが北関東ならこっちは南関東だよ。私まで変身してる。何これ、セーラー服、しかもスカート長すぎ。浜のこんにゃくルビーとはあたいのことよ。今日のルビーはこのおでんのようにギンギンに茹で上がってんだ。触ったらやけどするぜ。何、うわこの展開、あたい昭和のこと知らないし正直どうしたらいいのか。北関東のレッドさんよ、どっちがくたばっても恨みっこなしだよ。勝つのは俺だ。バーニング北関東、よろしく。ハマッコウサギのバーニングスコリョウ。ルルルン、あさりこんにゃくルフィになっちゃった。ルフィー仲間だっち。違う、今度はあたいだよ。ポニーテールでアンチクショー。悪いが、ポニーテールには振り向かねえぜ。兄ちゃん、お死人トルネード旋風客。やった、兄ちゃんに一発入れた。こっちパカ、なんだこっちパカ、こっちパカ、なんなんだ、栃木最高、いきな茨城。レッドの様子が変だもの。もしかしてレッドの脳内で何か異常事態が起こっているのかも。レッド、お願い戻ってきて。情熱とか努力とか団結とか暑苦しい面倒なこと言うの今時レッドだけだよ。僕も汗っかきだし暑苦しいのは一緒だもの。気にしないで戻ってくるんだもの。キイチ君、キイチ君は暑苦しくなんかないわ。サフィーちゃん。男のことはどうでもいいけど、とりあえず戻ってきてくれないと、いろいろ面倒すぎるよ。みんな見るパカ。今の俺、これが俺、違う、俺はこんなんじゃない。お前の闇はこの金の闇パカ、それともこ
この銀の闇パカ、それともこのドドメ色の闇パカ。俺に闇なんかねえ。誰が悪いパカ。俺正解パカ。うるるな夢を見ていたダッチ。うわー、どっこいしょ。はっ、レッドが元に戻った。レッド、みんなすまー。よーし、地球のため、大宮のため、渋谷のため、みんな団結して頑張るぞ。緑。あ、ごめんな。もういいよ、ちょっと疲れたけど。そのことじゃなくて、赤城山でのこと。お前、兄ちゃんのこと嫌いか。え、気持ち悪いこと言うなよ。ちょ、緑。あー、やっぱ暑苦しい。緑、兄ちゃん嫌いやろ。まあな。でもラブラの言う通り、いつまでも兄ちゃん兄ちゃんじゃないよな。昔々、スベリーナ様はズラをかぶって毎日をエンジョイしていました。しかしある時、ズラが砕け散ってしまったのです。そして長い長い時が流れ、正義の味方ズラデコ5がやってきました。私、大宮ピンク、シャイニーズラデコピンクズラ。次回、スベルペットズラデコ、スベルペットズラデコ、ジュエルペットキラデコ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。